皆さん、こんにちは。ありがとうございます。ブラック企業今月七夕トークライブ始めさせていただきます。私は先日の都議会議員選挙で豊島区から当選させていただきました米倉春菜です。若者の雇用問題何とかしたい、みんなの願い叶えるために私も皆さんと全力を尽くしていきます。今日は司会務めさせていただきます。よろしくお願いします。皆さんどうもこんにちは、同じく司会を務めさせていただきます、日本民主青年同盟の林です。今日はですね、七夕ということなので、皆さんの雇用や暮らしの願い、政治への願いなんかをですね、語り合える時間にしたいなというふうに思っています。どうぞ皆さんよろしくお願いします。それでは早速始めていくんですけども、先ほど僕の相方もですね、今日の司会の相方の米倉さん、都議会議員選挙で当選したというふうにおっしゃってましたが、なんと米倉さん25歳ということで、最年少の都議会議員なんですよね。そういう意味ではですね、僕たち若い人たちもですね、代弁者というんですかね、そんな思いをですね、選挙の中で訴えてきたと思うんですけども、そもそもどんな思いでこの選挙を移行しようと思ったのか、そして都議会議員になってどんなことをやっていきたいのかっていうようなことなんか、そこら辺ちょっと聞かせてもらえればなと思うんですけど、いかがですかね。私はですね、ちょっと遡りますが、大学1年生の時に共産党に入りました。きっかけは非正規で働き続けている方だとか、派遣切りにあった方の話を聞く機会があって、今までは非正規で働く方は努力足りなかったんじゃないのと、そういう思いがあってニュースもなかなか聞けなかったんですが、実際に話聞いてみたら、そういう一人一人の問題ではなくて、今労働者守る法律どんどん改悪して、非正規雇用を増やしている、こういう社会の中で起きている問題なんだなと実感をして、やっぱり若い人の一人として政治変えていかないと安心して暮らしていけないと、この思いで共産党に入党しました。政治を変えなくちゃいけないと強烈にまた考えたのは大学4年生の時でした。私は3年前に大学を卒業しましたが、当時はここ数年で一番就職内定率が低い年で、クラスメートは50社受けても1社も内定もらえなかったと心が折れて、何人も引きこもりになってしまったんです。そういう友人の姿を見て、この就職難を解決したいと都内の大学生と一緒になって、学生の声を集めて国会だとか厚労省文科省に届ける活動をしてきたんですが、この活動をする中で、例えばもう私どこの党か覚えてないんですが、政策秘書の方と話した時に、就職難の問題、まあそうは言っても内定取った人は努力してるからねと言われて、いやそういう問題じゃなくて、やっぱり今若者を取り巻く雇用の非正規増やして正社員組み切ってと、やっぱりこれ政治の力で解決していかないと私たち安心して生きていけないなと、そのためにはどうしても政治変えていかなきゃいけない、この思いで大学卒業して共産党で活動を始め、今度は東京都議会大きな力持ってます。違法な解雇だとか新卒社員使い捨てにするブラック企業横行していますが、こういうことをやめさせる力がある労働相談センター東京都持ってますから、こういうとこ拡充させて、東京から私たち若者が安心して働いていける、そのために頑張っていきたいと思って立候補しました。無事に議席を勝ち取らせていただくことができましたので、この議席で若者の声、東京都議会に届けていきたいと思います。どうもありがとうございました。
すいません、さっき私話にそびれてしまったんですが、今日は12時45分ぐらいに C 和夫委員長もういらっしゃいました。 C さんが私たちの声に応えてくださいました。皆さんお待ちかねの C さんです。準教担当の委員長の C 和夫さんです。どうぞよろしくお願いします。それではですね、早速C さん来ていただいたので、今日は皆さんから、C さんへの聞きたいこととか日本共産党へ期待することとか、せっかくですからね、聞きたいこといろいろあるんじゃないかなというふうに思っていますので、どなたでも構いませんので、C さんに質問一答ということで進めていきたいなというふうに思っています。先ほどね、米倉さんからも定年の願いの中で働く問題というのは非常に切実だというお話あったんですけど、その辺なんかだったら話せるよという人もいるんじゃないかなと思いますので、どなたかいましたらですね、お話ししていただけないかなというふうに思っています。じゃあ早速ですが、どうぞどうぞ、お手を挙げていただいた方です。今日は C さんに僕の実態を伝えたいと思って来ました。僕は2010年に新卒で居酒屋に入りました。正社員として入りました。でその後新しいお店を任されましたが、1日16時間から20時間働かされました。で家に帰れないので近所のコインシャワーや漫画喫茶で体を洗ってまたお店に戻ってまた出勤するという形を1ヶ月近く続けました。で3週間ぐらい経った頃から体の震えや記憶障害でレジ会計をしている時に記憶が飛ぶっていうことが何回かあって、たまに包丁を持ったまま記憶が飛んだこともあります。でこういう実態を職場の人に話しても、辛いのはお前だけじゃない、みんなそれぐらい働いてるからもっと頑張るよ。で僕の上司は人を増やしてくださいって言ったら、お前のお店なんだからお前がもっと頑張ればいいだろっていうふうにタッパをかけられて、誰一人助けてくれませんでした。で同僚僕の同期に100人ぐらい新入社員がいるんですけど、もう半年ぐらいで80人ぐらい辞めて、今残ってるのは10人とかほんの少しです。でなんで辞めたのかって電話で聞くと、やっぱり胃潰瘍で辞めなければいけないとか、あと不整脈で朝に3時間起きれないことが続いて辞めたっていう、命を危険を感じて辞めたっていう人が本当に多くいます。でこういうブラック企業をぜひ追求してほしいし、時給1000円以上っていうふうに共産党言ってますが、それだけじゃなくて長時間労働を規制したりとか、安心して働ける職場をぜひ作ってほしいと思います。ぜひ共産党を引き伸ばして頑張ってください。よろしくお願いします。今ブラック企業ということが言われました。居酒屋チェーンということもね、お話がされましたのですけれども、ブラック企業今大問題になっております。大学を卒業した若者を大量に採用するんですが、長時間労働とそれからハラスメントや、ものすごいきつい労働を強いて、そして多くの若者が体を壊したり心の病に陥ったりして大量に辞めていくと、大量に辞めることを前提に大量に採用すると、これブラック企業と言いますが、これは日本社会から根絶しなければならないのではないでしょうか。我々共産党はこのブラック企業の問題、例えばユニクロの問題追及してきました。ユニクロでは3年間で 50% の新入社員が辞めていく、それから居酒屋チェーンの問題も大問題です。そういうことが大問題になっているときに、居酒屋チェーンの社長をですね、比例代表の候補者にした、これ自民党に若者の未来を託すわけにいきませんね。ブラック企業の根絶、いろんな問題があるんですよね。一つは情報を明らかにすることです。つまりその企業で働いた若者離職率、これを全部オープンにすればブラック企業の見分けがつくようになりますでしょ。1年間で5割辞めてる、
あるいは3年間で5割辞めてる、こういう離職率を全部明らかにする、そういうことをやればですね、まずブラック企業がこの社会から、炙り出されてきて、夏道が開かれてまいります。これちょっとやりたい。それから同時にですね、なぜブラック企業がはびこるのか、それはですね、派遣労働をはじめ、いわゆる非正規で働く方が若者で2人に1人でしょ、そこまで広がっている。ですから正社員が嫌ならもう非正規でいいんだと、いくらでもお前の代わりがいるんだ、この労働の規制緩和こそこのブラック企業をはびこらしてきた土壌にあるのではないですか。ですからこの問題、本当に大元から倒そうと思ったら、労働者派遣法を抜本改正する、均等待遇のルールを作る、雇用は正社員が当たり前の社会にしていこうじゃありませんか。そして皆さん、もう一つ言いますとね、今日党首討論やってきたんですけれども、安倍さんは雇用を増やした雇用を増やしたと盛んに自慢するんですよ。60万去年より増えてるって言うんだけども、私それあなた中身つながりしてんじゃないのって批判したんです。1年間で増えたのは非正規社員が114万人、ところが正社員は47万人減ってる。つまり非正規から非正規への大規模な置き換えが今進んでるわけですよ。こういう状況を作ってしまったのは、長い間労働法制の規制緩和といって派遣労働を自由化する、製造業にまで広げる、こういうことをやってきてから今の時代を掘ってるにもかかわらず、今のね、自民党の成長戦略に目玉になっているのは、もっと解雇を自由にする、残業代ゼロを拡大する、それから派遣労働を一時的、臨時的な業務ではなくて、もう恒常的な仕事も派遣への機会を自由にする、こういうことですから、日本社会を全部ブラック企業に変えようとしているのが自民党ですから、この自民党に負けるわけにはまいりません。どうか今度の選挙で共産党勝たせていただいてですね、ブラック企業を根絶する、そして若者の皆さんに安心して働ける安定した雇用を保障する、そういう政治をご一緒に作っていこうじゃありませんか。どうかよろしくお願いいたします。頑張ってください。それでは続いてどんどんないと思ってます。今日はですね、お話しされたい方たくさんいると思うんですけど、今日はCさんが若者とトークライブというふうに書かれてありますので、基本的には若い皆さんからお話を聞きたいというふうに思っています。いかがでしょうか。ぜひ緊張するかと思うんですけども、実はこんなことを思ってる、こんなこと言いたい。それでは後ろから手が上がりましたので、私が行きますね。どうもこんにちは。僕自身も共産党はすごく応援しているんですけれども、今度の選挙で共産党がやっぱり自民党に勝てるぐらいまで議席を取れるっていうのはなかなか難しいとは思うんですね。ですけど共産党が増えたらどんなことができるようになるのかということをぜひ聞きたいなというふうに思います。よろしくお願いします。国民の声で政治が動くようになってくると思うんですよ。よくね、今度の選挙、安倍首相はねじれの解消が争点だと言いますでしょ。しかしね、ねじれっていうんだったら国民の皆さんの多数の声と自民党の政治がねじれていると思うんですね。ね、それで多数の声を作るために共産党は国民のいろんな運動の力を合わせて頑張ってきました。例えばどんな世論調査見ても原発の再稼働や原発の輸出には6割前後が反対でしょ。これ自然にできたらありませんね。やっぱり毎週金曜日の官邸前行動、私も随分参加してきましたけれども、あそこで再稼働反対、原発輸出反対、ずっと若い皆さんが声を上げ続けてきた結果、国民の6割が反対という声になってきた。
それから憲法9条を変える、96条を変える、これもどんな世論調査を見ても過半数が反対ですよ。これも自然にできたんじゃありません。共産党がいろんな市民運動の皆さんと一緒になって憲法改悪反対の運動を進めてきて、そして新聞が変えた日曜版に自民党の元幹事長の小川誠さんまで出てくださいまして、憲法96条改悪大反対というような世論の変化を作ってきて、こう今改憲派を追い詰めつつあるんじゃないですか。やはりね、今度の選挙共産党うんと躍進したいと思いますけれども、すぐですね自民党のところまでやっていくのはちょっと一回では難しいです。今に抜こうと思ってますけれども、しかしね、共産党を伸ばしていただいたらもっともっとね、国民の皆さんの声が政治に届くようになります。国民の皆さんの声で政治が動く新しい時代が進みますから、どうか躍進させてください。よろしくお願いします。不安なのと、あと私、奨学金を返してて、もし就職につけなかったので返せなかったとき、返せないと不安で、そのことについてちょっと聞きたいなって思って、今、聞かないけど、させていただきました。今、献身奨勲の中でですね、奨学金が貸与制になっていて、しかも利子までついている国というのは、日本しかないんですね。ほとんど全ての国は、奨学金というのは、給付制といって、返さなくてもいい。これ始まりもんですね。これ考え方がありましてね、ヨーロッパの中心の一つの考え方というのは、大学生が学問をやるというのは、その個人のためにやってるんじゃない。それはやがて社会みんなのために役に立つ。だから社会全体で学生の学位についても、奨学金についても、支えるのが当たり前だと。社会全体に返ってくるものですからね。皆さんが大学で勉強して、でそしていろんな研究して、そして社会に出ていく。社会全体の利益になっていくわけですから、社会が学費を負担したり、奨学金を負担したりするのは当たり前だという考え方になっている。これが当たり前の世界標準だということを私は言いたいと思うんですね。ところが日本はそこを間違っている。受益者負担主義といいまして、大学で勉強して、この益を売るのは学生が益を売るはずだ。だから自分で高い学費払え、奨学金も自分で返しなさい。そういうふうな受益者負担主義って考え方を教育に持ち込んだ結果、ものすごい高学費になり、そして奨学金も返さなきゃならない、対応制で利子までつく、そういうものになってしまいました。この受益者負担主義というのを改めようじゃないかというのが共産党の提案なんです。皆さん、学生からしてもですね、社会全体で学生を支えようと。だから学費もただ、奨学金も返さなくていいというふうになったら、社会に出たら、やっぱり社会のための仕事をしようと、そういう意欲に燃えるでしょ。逆にですね、受益者負担主義ってことで、自分のためにお前たち勉強させてやってんだというつもりで、お金、高い学費払わせられたら、社会に出たときにですね、やっぱりまずお金を儲けて、なんとか元を取らなきゃならないということにもなりますね。ですからね、この学費の問題、奨学金の問題というのは、社会が学生を支えるかどうかというね、問題でもあり、どういう人間を育っていくかという、そういう問題でもあるわけですね。ですから、そういう問題として、共産党は大学の学費も無料にしていく、それから奨学金については、対応制から給付制に切り替えていく、このことをやっていきたいと思います。どうかお力をお貸しください。ありがとう。それではどんどん続いていきたいと思うんですけど、なかなかね、そしてスポーツ IT の方、日本共産党の方にて、お話しされる方いないと思うんですけど、手を挙げてもらって、若い方、若い人のですね、じゃあすみません、若い方優先ということで、なるべく、はい、じゃあお願いします。
すみません、はじめまして。自分、昔、和田美さんが働いたっていうのもあるんですけども、それではなくて、定期で営業の仕事は昔やってたんですけども、それで営業の仕事で、もう残業代を欲しいんだったら、それなりに、なんていうんですか、ドルマとか契約を取ってこいとか、それなりの金額を払えとかって、金額をそれなりにの売り上げを上げてこいとかって言ってるんですけども、共産党としては、例えば営業職というのは、結構ブラック企業が多いんですけども、そういう時はどういうふうに変え、これから進めていこうかって考えているか、教えてください。お願いします。どういうような雇用の形態かってものいろいろあるんですかね。まあ、裁量労働制というのは、ずっと続いていてですね、労働時間の規定をこう緩和してしまって、こうノルマを決めて、そのノルマの達成に応じて給料を払うというやり方で、聞こえはいいんですけどね、結局残業代ゼロになるというような方向になってるわけですね。やっぱりね、この裁量労働制にどんどん置き換えて、こういうやり方を今度安倍政権もっと拡大しようとしてますが、私たちは絶対反対なんです。そうじゃなくて逆に労働時間の規定を法律で決める。で、日本はね、なぜね、こんなに長時間労働がはびこってるか。大体ドイツやフランスは年間1500時間ですよ。日本は2000時間。それにサービス産業を乗っかってるわけですから、どうもない長時間ですよ。なぜこういうふうになってるかというとね、実は日本の労働基準法には残業の条件が法律で決まってないんです。これはね、労使で決めれば青天井にどれだけ残業をやってもいい、こういう仕掛けになってる。こんな国はね、ヨーロッパはないんですよ。ですからね、残業の規定をね、こうやってきちんとやる。そしてやっぱりドイツ、フランス並みになったら1500時間ですから、ずっとこれ皆さんのね、自由な時間が広がって、勉強することもできる、恋愛もできる、それからいろいろとですね、自分の力を伸ばしていく時間、自由な時間を保障する、そういう社会にしていこうじゃないですか。その残業代をね、ゼロなんてのはとんでもない。そして裁量労働制の拡大もとんでもない。私は労働基準を抜本改正して、残業の上限を法律で決めて、これ以上残業やっていけませんよと、どんなに労使で決めてもやっていけませんよと、ヨーロッパではそうなってるんですから、それを日本でもやろうじゃないかというのが共産党の提案です。続いていかがでしょうか。手を挙げていただければ、じゃあ奥の方、あ、すみません、大学1年生です、同じく、ちょっとブラック企業とかと話が続いたんですけど、今、被災地の復興問題とか、福島県の除染とか、いろいろ問題になってるんですけど、そういうところ、Cさんはどうお考えでしょうか。聞きたいです。今ですね、福島の問題について言いますとね、私この前福島第一原発3月この間に視察してきたんです。サイトの中まで入って見てきましたけれども、その時まさにですね、事故が収束しているところがどんどん拡大していると、放射能汚染水がどんどん増えて置く場所がなくなっているというのが今の福島原発の実態ですからね。そして15万人いる人が避難生活を強いられているわけですから、まずはね、私は福島について言うんだったら再稼働は絶対許さないと。それとですね、福島のオール福島で望んでいることは、福島の原発は全部廃炉にしてくれと、これ党派を超えたオール福島の声なんですよ。ですからね、原発ゼロの決断やるってことがね、何よりも大事だというふうに思っております。そして除染と賠償、これ気の遠くなるような大仕事だけども、日本の英中の総力を結集して除染と賠償をやり抜けってことを私たちは要求しています。それとですね、被災地全体について言いますとね、なかなか復興がはかどらない。で、2年以上経ったんだけれども、なおですね、先が見えない避難されている方がたくさんいるんだけど、一番大きな考え方を変えなきゃならないのは、今の政府はですね、例えば津波で家が流された、
病院が流された、中小企業の事業所が流された、個人財産が流された場合ですね、この個人財産の復興のための公的支援はやらないっていうのがね、原則になってるんですよ。個人財産のために公的支援やったら財産が増えてしまうっていう変な理屈になってですね、この個人財産のための公的支援はやらないんです。だから住宅についてもですね、300万円っていうごく少ないものがあるけれども、とてもじゃないけれども住宅を建てられるだけの公的支援をには なっておりません。ですからこの考え方をやめてね、被災地の本当の生活となりわいを復興しようと思ったら公的支援が絶対不可欠ですから、それをですね、国がやるように私たちは強く求めています。これ一歩ですけども、300万作ったんだけどまだ足らないから、うんと引き上げて500万にしていく、そういうことも含めてですね、まずなりわいと生活と住宅を再建していく、ここに一番の力を注ぐべきだと思います。それから今日の討論会でもちょっと問題になったんだけどね、今自民党は国土強靭化っていう名でね、大型公共事業のために10年間で200兆円のお金ばらまこうとしてるんですよ。これゼネコンにみんなお金が行くんですけども、これやったおかげで被災地の今建設で仕事をしなきゃなんない、その仕事が全部持ってかれちゃって被災地復興にとってもマイナスになってるんですね。ですからこういうところも心がないと思いますね。政治の姿勢を変えて本当に被災者にの苦しみに心を寄せた政治への転換が必要だと思ってます。頑張ります。続々と若い方皆さん質問します。いかがでしょうか。どうでしょうか。なるべくすみませんね、若い方にと思ってるんですけど、じゃあ今日は七夕ということなので、七夕らしいちょっと格好をしている方に、ブラック企業に関してお聞きしたいことがありまして、僕の友人でワタミで働いてる、やつがいて、大体300時間働いて、ちょっと残業時間、160時間、140時間なんですよね。で、それで、でも45時間でしか申告しちゃいけないと。で、その分はこう次の月に回して、でも次の月は、それ以上また働くわけですから、でずっとこう結局サービス産業みたいになってしまっているというのがあって、でそいつ自身は辞めたんで大丈夫なんですけど、その周りの人間で結構そういうワタミのそういう働かせ方でパニック状態になる青年が何人もいたと。仕事行く時間になったらもう行きたくないと何度もこう叫んでしまう状態とかで、それでやっとこの店長が説得して店に連れてきたと。そしたらまたそこでもこうパニック状態になっちゃって、でそれに対してそういう話をすると、僕は本当にひどい話だと思うんですけど、こう結構年配の方なんか甘えてると、今の若い人間は甘えてると、こうもっと俺らの時代は頑張ったみたいな、そういう言い方する人って結構いらっしゃると思うんですよ。で実際自民党なんかもワタミを公認するってことはそういうことかなというふうに思いまして、ではっきりちょっと僕お聞きしたいのは、そういう若者はこうそんなひどい働かせ方に耐えなきゃいけないのか、甘えてるのかっていうのはどう思ってるのかっていうのは、はっきり聞いて、そういう友達もちょっと伝えたいなと思うので、ちょっと聞きたいと思って、若者の言い分の方が正しいですね。でそんな非人間的な働かせ方をする方が間違ってる、させる方が間違ってる、する方じゃなくてさせる方が間違ってる。で特にブラック企業、とりわけ長時間労働をやる、残業代を払わない、パワーハラスメントをやる、そして徹底的に追い詰めますでしょ。若い人を追い詰めていく、きつい安いを追い詰めるというのがブラック企業の三大特徴だと言いますけれども、若者を徹底的に追い詰めて、精神的にも追い詰めて、肉体的にも追い詰めて、そして辞めてもいいわけですよ。そこそ絞るだけ絞って、大量に辞めさせていく、そして辞めさせてもまた採用すれば構わないというね、大量採用、大量に辞めさせていく、文字通り使い捨てね、こんな人間を使い捨てにするような企業には未来ないと思いますよ。そういう企業を容認する社会にも未来はないと思うし、
そういう企業の社長を候補者にする政党ってのはおよそ未来はないし、絶対に青年の未来を託しちゃいけないと、というふうに思います。ですから、働かせている方が間違っているわけで、自信を持って頑張ってください。ありがとうございます。それでもう一つ、じゃあどうして今まで自民党、民主党もですけど、そういう働かせ方を容認してきたのかというのは、本当に怒りともにしてならないというのは、それはちょっと説明いただけるとすごくスキルです。この問題ね、ちょっと歴史の話をちょっとしますとね、出発点は1995年、当時の日本日経連という財界団体が、これからは人間の働かせ方は使い捨てを基本にするんだという号令をかけるんですよ。その号令に従って、まず広がっていったのが派遣労働なんですね。1999年に派遣労働が原則自由化されて、これが専門職だけじゃなくて原則自由化になった。で、2004年には製造業にまで派遣労働が広がっていった。使い捨て労働がずーっと社会に蔓延していった。で、これが土壌にあるんですね。で、これがね、土壌にあるもんだから、今度はね、いわゆる正社員って言われるところまで使い捨てが始まったってのが今のところだと思うんですよ。で、一応正社員でしょ。ワタミにしてもユニクロにしても名ばかりは正社員なんですよ。正社員なんだけれども、正社員だからってことでね、もうそもそもものすごいノルマを与えられて追い詰められていくっていうやり方で、こう今のブラック企業がはびこるって時代を作ったわけですね。ですからね、ここで言いたいのはね、ブラック企業の土壌に人間を使い捨てにする派遣労働をはじめする非正規雇用がある。その上に正社員の使い捨てまで起こってきた。非正規社員も正社員も全部人間を使い捨てにする政治になっている。やっぱりここをね、どうしても切り替える必要があるんですね。その時にやっぱり正社員と非正規社員が力を合わせてね、団結してね、そしてこういう間違った働かせ方をやめさせようってことを言ってこいじゃないですか。そういう歴史の土壌の上に今のひどい働かせ方がある。それをやってきたのは自民党なんですよ。で、自民党今になって偉そうにですね、景気回復やったとかね、雇用を増やしたとか言ってますけどね、ずっとそうやって正社員を減らし、派遣に置き換え、で、最後は正社員まで派遣と同じような使い捨てをやろうとしているんです。そしてもう一つ言いたいのはね、そういうことをやっていったら社会全体壊れちゃうでしょ。人間を壊す、吸い潰す労働させてたら、その人が吸い潰されるだけではありません。社会全体壊れてきますよ。例えばね、今日本の電気産業ダメになってますでしょ。日本の電気産業、例えば液晶テレビ、液晶パネル、日本で作ったもんですよ。ところがね、ほとんども日本では作れなくなって競争力を失ってしまって、皆さん例えば東芝のテレビ見たって、後ろ見たら中国製とかマレーシア製とか、みんなそうなってるでしょ。なんでそこまで競争力を失ったかというとね、人間を使い捨ててきたからですよ。ですから私、国会で NEC という企業、あるいは日本 IBM という企業、いろんな企業の問題を取り上げました。例えば日本 IBM ではロックアウト解雇って言ってね、ずっと仕事をしてきた正社員、ある日突然就業直前に解雇通知書を送りつけて、もう荷物をまとめてもう帰れと、明日から来るなっていう形で会社から締め出す、ロックアウト解雇ってやり方をね、日本 IBM でやってる。もうね、そういうやり方やってきた結果がですね、日本の電気産業の衰退になってるんですよ。つまりね、やっぱり働く人ってのは誰だって自分の仕事に誇りを持ってやりたいよね。どんな仕事だって自分の仕事に誇りを持って自信を持って働きたい。ところがね、技術職も含めてどんどん使い捨てにする。そしたら技術で頑張ってる人ももうやる気がなくなりますよね。そういう社会にいてしまったら社会全体の衰退になると私は思います。人間を使い捨てにする社会は先がありません。やっぱり人間を人間として大事にする雇用のルールを作っていこう。この声をどうか若い皆さん上げてください。
よろしくお願いいたします。それではたくさん手が上がり始めたので、何人ぐらい先に派遣してもらっていくか、それするのがいいです。じゃあ、1人 1,2 分ぐらいでですね、まとめて話をいただければと思うんですけど、じゃあその、こんにちは。年金についてお聞きします。私は今26歳で、会社員やってるんですけども、給与明細見ると、みんなそうですけども、厚生年金、国民年金、毎日保険料が引かれています。で、一方年金いつ受け止めるかっていう考えると、これが引き下げで68歳、70歳ってどんどん引き下げで、いつ受け止めるか全くわからないです。で、一方民間の介護保険とか民間 の, 年金保険とか、そういうものも手上げ出していて、若いうちから積み立てていって、そういうのに備えようという考えも結構流行っています。共産党さんは、年金について、今の年金を、変えるのか強化するのか、変えていくのか、そういうお考えどうするか、お聞きください。今の年金の仕組みっていうのはですね、保険料は毎年毎年自動的に上がってくる。給付の方はですね、毎年毎年自動的に下がってくる。マクロ経済スライドっていって、お年寄りが増えれば増えるだけ年金が下がるようになってるわけですから、もう保険料は上がりっぱなし、で、給付は下がりっぱなしですから、これはそんな不安な制度ないですね。私たちは今の制度を抜本的に変えていく。でね、ヨーロッパではどの国も最低保障年金ってのを作ってるんですよ。で、国民誰でも年金に加入した方は 最低保障年金が保障される。私たちは最低保障年金、まず5万円からスタートして、その上に払った会金に応じた給付を上乗せするって考え方で、全体の年金の底上げを図る、こういう提案なんです。で、その財源はね、やっぱり富裕層と大企業に応分の負担をしてもらう税制改革やろうじゃないか。今富裕層優遇の税金の仕組みになってますから、所得を1億円超えますとね、大金持ちになればなるほど税金の税率下がるんですよ。それから大企業優遇の税制になってますから、大企業の法人税の負担の方が中小企業より低いんですよ。こういう公平を正して、まずは富裕層と大企業に応分の負担を求める税制改革をやる。その上でね、それでも足らない部分があったら消費税じゃなくて所得税の累進、この累進の刻みをですね、強化して、これは国民全体で支える、そういうことでね、最低保障年金の財源を賄っていきたいというのが私たちの考えで、最低保障年金って入れないと、もう日本の年金制度はもう破綻は必至ですから、そういうつもりで頑張っていきたいと考えています。続いていかがでしょうか。そうですね、女性の方がいいかなと思ったんですけど、特に今いらっしゃらないんで、いらっしゃいました、すみません。じゃあ、その浴衣を方ですかね。じゃあ前の方に。こんにちは。私はこの新宿の中小企業で働いていて、すごく仕事にやりがいを持って働いているんですけれども、中小企業で働く私にとっても、若い人が正社員が当たり前の社会になったらいいなというのはすごく思っていることで、職場では実際やっぱり人手は足りないし、自分の職場でも人を増やしてほしいなって話してるんですけれども、ただ中小企業はどこも業績がいいところばっかりではないので、人を雇うときにやっぱりお金がかかるので、なかなか大変だっていうふうに社長はいたりもするんですけれども、大企業みたいに溜め込み金を使えば人が増えるというのと違って、中小企業がこういう雇用を増やすためにどういうふうにしたらいいのかなと考えています。共産党が中小企業の政策どう考えているのか知りたいです。
中小企業はね、大企業と違って、はめ込み金いっぱい返せるわけじゃないんですから、それを使って賃上げようというわけはなかなかいきませんね。で、私は2つ大きな点があると思うんです。一つはね、大企業と中小企業が対等に取引ができる、そういうルールを作る。今ですね、例えば製造業の現場に行ったら、大企業が下請け単価をね、どんどんこう値引いてくると。ですから、4時、5時下請けぐらいまで来ますと、もうね、単価が半分以下に下がってしまうと。こういう問題があるんですね。こういうね、下請け届きがするような国っていうのは、世界の中でありません。それから流通業でもね、大手の流通会社が、中小の企業の価格のコストをですね、持ってくると。で、あるいは、いろんな形で戦果を上がってくると。いうやり方してますでしょ。ですから流通業でも製造業でも大企業による下請け中小企業維持でこれやめさせるねルールでいると思うんですよ。で、私たちはね、やっぱり独占禁止法をね改正して 対等に取引ができるルールを作るんです。ヨーロッパ行くとね、こういうことあるんです。大企業でも中小企業でも小企業でも大体ね、賃金が変わらないんですね。大きな企業に与えている労働者も、小企業の労働者も、賃金格差がほとんどない。日本の場合ね、大企業と中小企業、そういう小企業になると、賃金が半分になっちゃうんですね。やっぱりそれはね、そういう中小企業いじめ、下請けいじめの仕掛けが作ってるわけですから、やっぱりここは分からなしたいというのが一点です。だからもう一つはね、最低賃金って問題あるんですよ。で、最低賃金、日本、まだ700数十円で、時給があまりに低すぎる。これ、1000円以上に引き上げて、そして、なんて言いますか、賃金全体の底上げを図るっていうのがある。これやるときに、大企業は力がありますからね、これは自分の力でやったらいいです。で、中小企業はね、やっぱり自分の力で賃金引き上げるの難しいですから、この最低賃金を引き上げる際の、国側の支援をね、思い切って強める必要がある。アメリカでは実はですね、この3年間で最低賃金に200円引き上げた。200円引き上げるために連邦政府が8800億円お金出したんですよ。それで200円引き上げた。そういうことをね、やっぱりいいことはアメリカからも学んだらどうかと私は思うんですが、どうでしょうか。すみません、そろそろ時間が迫ってきたんですけども、いかがでしょうか。そのメガネの方、こんにちは。テーマとは少しずれてしまうかもしれないんですけれども、今お話を聞いていて、共産党頑張ってほしいなと思ったんですけれども、それで都議選で共産党の議席倍増させて、新聞とかテレビとか共産党の名前を見ることも増えてきたと思ってるんですね。それで今選挙を広げて戦ってると思うんですけれども、それの手応えと、あと参議院選挙の目標をぜひお聞かせしてほしい、いきたいなと思いまして、よろしくお願いします。はい、手応えは大変熱いものがあります。私は公示体制を新宿でやって大阪に来まして、2日目は北海道、旭川、札幌、昨日は岡山、広島と訴えてきましたけどもね、どこでもこれまでにない良い方々が共産党を注目してくれている。それから共産党も選択肢の中に入れて考えてくださるようになってきております。ですから手応え非常に熱いものを今感じて走っております。だから今日ですね、フジテレビと NHK と2つ党首討論会やったんですけども、司会者の方もね、やっぱりアベノミクスに正面から対決している共産党の意見はと、こう聞いてくるわけですよ。だから憲法改悪に正面から戦っている共産党の意見はと、全部ですね、司会者も、もう自民党と共産党の対決が
今度の対決の地区だということをね、飲み込んで討論会が進むと、で私が発言すると安倍さんが私で反論すると、そういうシーンが何度もあったけども、やっぱり地区対決ってことを際立たせてですね、躍進を図っていきたいと思います。ただ2週間これからありますから、これから2週間頑張り抜いたものが勝利を迎えますから、ぜひ頑張って躍進の結果をね、まず比例代表で大きな流れを作って、ご議席必ず取りたいと思いますし、その流れの中で、東京をはじめ、選挙区でも穴を開けていきたいと思っていますので、若い皆さんのご支持をよろしくお願いします。僕も頑張ります。ありがとう。今日はありがとうございました。暑い中ありがとう。せいさん、ありがとうございました。ありがとうございました。しんさんはこれから愛知に向かいます。